んにちは、茶柱達代です。本日は日本茶の美味しい入れ方をご紹介していきます。最近寒い日が続いておりますが、皆さんいかがお過ごしでしょうか。日本茶、緑茶には、免疫力アップですとか、ウイルス対策、風邪予防の効果がございますので、そういったことで美味しいお茶の入れ方をご紹介します。それでは早速始めていきます。本日ご用意しているのが4つのカップと急須と日本茶、煎茶ですねをご用意しておりますと、スプーンですね。で、日本茶というのは、高級な高いお茶から 100g450円くらいの安いお茶までいろいろピンキリございますけれども、本日は普段飲みの安いお茶でも入れれる美味しい入れ方をご紹介していきます。ではまず早速カップにお湯を注いでいきます。今お茶を冷ましているんですけれども、直接急須にお湯を、熱いお湯を入れるっていうのもあるのはあるんですけれども、そうしますと身が渋みが増してしまいますので、旨味をより出すためにはこのようにお茶を冷ますとより美味しいお茶が出来上がります。ではお茶っ葉の量なんですけれども、ティースプーン1杯分ぐらいが目安です。このぐらいをそしてお湯を入れていきます。そしてここに急須に入れる時もまた10度温度が下がっていきますので、だいたい70度ぐらいの温度になっていきます。そして1分、はい、1分経ちましたのでお茶を注いでいきますが、ここでポイントなんですけれども、お茶を入れるときは全部に、一つのカップに全部一気に入れるのではなく、ちょっとずつまんべんなく注いでいきます。味が均等になるように注いでいきます。そしてここもポイントなんですけれども、一番最後、お茶は最後まで、最後の一滴まで出すようにしてください。そうしますと2煎目のお茶が美味しくいただくことができます。さあ、できました。こちらがお茶になります。いただきます。うまみのある美味しいお茶ができました。はい、ということで本日はお茶の美味しい入れ方でした。この動画がいいと思った方はぜひチャンネル登録と、高評価のほどよろしくお願いいたします。ではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。